うん。おー、こんばんは。声が出る。うん。こんばんは。おたっちゃんさん、おじ。こんばんは。ナイトボット静かにしろと待って待って。どうもどうも。音がないな。なんか一応音流れるはずなんだ。ために音流す。うん。こんばんは。焼きます、カッパロさん。こんばんみ。マジでやったことないんだけど、焼肉シミュレーター、焼肉。村子は産地だけね。今日は、すき焼きシミュレーターがあって、焼肉ちょっと声が。うんうんうん。大きい声出さないで。大きい声出させないで。やったことがなくて、で、昨日、焼肉の話してたじゃん。あ、はるきさんこんばんは。そしたっけ、芋焼酎さんが、ジェバンニーみたいな感じで、あ、芋焼酎さん、ジェバンニー来た。ジェバンニーみたいな感じで送ってくださいました。ありがとうございます。せっかくなのでやっていきたいと思いまして、本日はこちらをいたしました。見てください、この美味しそうな音。いいでしょ？まず、待って、声が出ないんですけど、まず声が出ないんですけれども、レモン飲みます。なんか昨日、フォロワーさんまた減ったなと思ったっけ？また元に戻った。やったことないんだけど、何するのこのゲームは。一体みんな何をするゲームだと思う？このゲームって何するゲームなんだろう？わかんない。わかんないな。というわけで、ちょっとやってみます。フォアチャレンジ、タイムアタック、大食いコンボモード、ハラミマスター、焼肉奉行じゃん。これじゃね？何すんの？え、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 あ、そういうこと、そういうこと。いやー、お腹すくよわかんない。この肉だよな、多分。ほら食え食えうん、なるほどね。はあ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 。肉多め自分が取る？なるほどね。食えほらはお、今だ食えほらほら食え咀嚼音がやばいな、これ。したな。わかった。端っこだ、これ、端っこ。あ気が早いな、気が早いな。むずむずむず、このゲームガチでむずいんだけど。はい俺が焼いた焼肉が食えねえっつうのか。火強くないっていうか。火取るの早くない？これ。待って。一つ今ね、懸念してることがある。待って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 、嘘でしょ？ね、待ってってば。ね、懸念してることがある。コメントが読めない。おい、こら、おい、食え、こら。あ、違う、タンだな、これ。あー、美味しそう。お腹すく。ちょっと待って、ちょっと待って。焼けるの早くない？どうすればいいの？出るみたい。今だな。こうだな。焼き加減言ってるわけじゃないで。この肉をよこせっつってんだよな、きっとな、こいつはな。全部これだ。待って。実証だった？これ火強いな。今です。手前火強い。手前火強い。はぁ
ふざけんなよマジで。今だな。今。ほら今だべや。いい感じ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 。それが違う。鍋奉行じゃなくて焼肉奉行でござる。ほら今だ。ふざけやがって。脳線球でホタテ焼いていく。何この一緒でタク。おい食え。クソ野郎。さっきまでお前はタンの口だってよな。タンだよなお前の口は。今カルビ食いてえのか。今お前は本当にカルビでいいのか。クソ野郎クソ野郎。いやめっちゃ腹減るマジで。実証鍋奉行じゃねえ。デルタさんこんばんは。ちょっと待って、今です。忙しいねえ忙しいんだけど。でもさ見てこれ、本日やってる人いるんだね。本日はクロマグロさんとかやってるよ。この人抜かそう、この人抜かそう。ちょっと待って、喋れない、コメントが見れない。肉から目離したら終わる。じゃあこれじゃない、これな。手前が早いってことが分かった。今おら私焼肉奉行あなたたち、私が焼いた肉食べるあなたたち食べる、私焼肉焼くあなたたち食べるね。いいよ、あなたたち食べればいい。もうちょっと焼かなきゃいけなかったかこれ。何もなかった。何もなかった。焼けんの早くねっつうか。今です。即提供当店では即提供でございます。焼けたな。焦げすぎてできないさ。ハローニュッセさん、ありがとうございます。ストリーミング焼肉、私焼肉奉行。いやこれ焼き加減なのかな。やっぱりこれ焼き加減なのかな。なんか焼き加減っぽくね。今だろ。どういうことや。ちょっと焼きすぎ。こっちこれどっちに行く。一回受けたいかも。やらかしたやらかしてしまった。こんなもんだろ。ほら焼き加減なんだ。むずっ。それぞれの焼き加減に合わせてやんなきゃいけないんだ。これはもうちょいこんがり焼けて。ねえこんがりむずすぎる。こっちの肉か。半塩。裏面焼くのむずくないっていうかこのゲーム。咀嚼音がやばい。気になる。お前もこんなもんだろ。レアだろ。どっちの肉かわかんない。わかんないよ。わかんない。これか。おい、いった。うお。わかんない。何の肉。今がチャンス。何の肉これか。いいよ。美味しそう。食べたい。このタイミングで自分が食べたい。今です。ゆっせいさん焼肉してます。パン焼いて咀嚼音やめい。ヘイ隊長。野崎いらっしゃい。ほら見て、さっきより上手になってる。私飲み込み早すぎだろ。私にちょうだい。焼肉焼いてる。めっちゃお腹空いてんだよね今。うちこれね。てか今日の月間の1位総合2000点取ればいけそうじゃない。あかんわ。お腹空いてきた。私焼肉食べたいってずっと言ってるじゃん。焼肉食べたいですね。
戦ったりもできるのかなこれ。気が済んだら釣りしよっかなって思って気が済んだら焼肉焼き済んだらどう私の焼肉。ちなみにお肉あんまり好きじゃない。そうなの？私お肉大好き。大好きお肉。ってか野菜も好きだし魚も好きですけど。なんでお肉嫌いなの？油っぽい？声が出なくてごめんねみんな。待って、もっと別のモードしてみるか。チャレンジ。ここはチャレンジ。これ。今でしょ。今でしょ、これ。これ触りすぎたら焦げんのかな？バイバイ。どういうこと？どういうこと？ねえ、どういうこと？なんでね油が苦手？焼肉行ったのにお肉2割トップ更新しといて。トップ更新しといて。早いマジでちょっと見たい。今だな。焼肉後お奉行がいるなここに。悔しい悔しい。食品大事に魅力的なとろくまさんこんばんは。ちょっと待って、本当に今もうやめて見ないで。今123秒。これ今ベストなタイミング。どういうこと？変化見逃すな。お肉の今うえいや来てるよ。今肉の変化見逃すな。今はなんでねえなんでねえどうしておかしくない？ねえおかしいよねトップ更新するの早い。ちょっと後で見ていく。焼肉行ってもお肉より言った。油が苦手。やっぱそうなんだ。捨てすぎ。だって焼けて焦げるんだもん。でもお腹すくんですよねすっごい。食品大事にしたい。ちなみに葉っぱも食える。何？葉っぱと食べれたらもう上がるの？お肉はゆっくり1枚ずつ焼く派です。待ってられないんだよ。この人マジでさガチだよねこれやばい。ガチすぎる。待って、チャレンジモードを一回して奉行してちょっとこれで見るわ。いきますわよ。まずはお肉がわからない。これとこれ。もう慣れたわよ。今です。ほらね。今です。カルビ。お肉によって焼きやすい。お肉によって焼きやすいんだ。なるほどね。お肉によって焼きやすいんだ。そっか。今だ。これかなあ？どれか分かんなくなっちゃった。これ今です。カルビ多いね。これカルビなのかな？火強い。今じゃない？早いかな？肉違う？これ肉違う。いや、咀嚼音マジで。気になる。なんか肉違う？これ。どっちだ？こっちか。これ違うわ。むずいターンしよう。しようかわかんないけど。
むずい。お客様が来なくならないならないです。なんなら当店はですね、店主が可愛いからお客様は来ますけれども。はい。タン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 。タンは早い。なるほど。はっはっ。タンだけじゃねえ、早いのは。これ。何もなかった。ね。今、焼き加減なのこれ。なんか焼きすぎてんのかな。絶対焼き加減だよな、これ。今じゃない？いや、全然ダメだ。ちょっとレアめね。いや、ちゃうよ。なに文句あんのかよ。黙って食えよ。焼いてやってんだからよ。黙って食いながれってんだ。レアめなのかな。これでいいのかな。いや、でもダメだ。どういうこと？頑張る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 。おじニョラコから肉がたくさんだ。黒ってこと、赤ってことだろ。パンは薄いから表面を結構焼いた後に、表面少し焼くと美味しくなる。なるほど。芋焼酎さん。これ芋焼酎さん。やってんな。抜かしてやる。頑張るぞ。抜かしてやる。カルビ、タンタンね。カルタンタン。もう分かった。もうこのぐらい。ほら。もうこのぐらい。ほらほらうわ、もう把握したこのゲームの必勝法な。今。ほらはひ。はひ。はひ。もうちょっとこう返したらよかったか、これ。これはこんなもんじゃん。今はこんなもんじゃん。今しかない。ほら。すごいギリのタイミング、今絶対。2、3、これ今早かった。最悪、マジで。育てたタンが。こんなもんじゃん。もう焼肉焼いてるとは思えない叫び声。いいよ。表の色で判別していいのか、これ。焼き加減むずすぎだろ。今。早いんかな。これと、これか。いや、タンむずー。タンガチムズなんだけど。はあ、俺のターン。いやー。いやー。違うわ。どれか分からなくなっちゃった。違う、これじゃない。今。来た。死なんだけど、この1個じゃない。食えてるわ。遅かったんかな今のは。かな。違うの？余分な油を落とす。美味しそうだよね。今でしょ。50なの？
簡単に帰って草とか言って。いやーむずい。でも頑張ってる、めっちゃ。片面ばっかり焼きすぎ。あ、もうちょっと、早めに、なんつうの、ひっくり返しってこと？芋焼酎さん、焼肉マスターみたい。何？ね、イボさんいらっしゃい？お腹空いたよね。私もお腹空いた。3個目くらい置いた時に1個目を裏返す。わかりました。行くぜ。カルビ。何がカルビかわかんないけどね。これをひっくり返す。でもこれひっくり返す。これひっくり返す。こうか。はい、低いぞ。はい。はい。いや、焼きすぎ？焼きすぎかな。いや、マジむずい。集中しちゃうかも。来てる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 よ。焼けるの早いよ。いや、こんなにひっくり返さんやろ。それが納得いかん、マジで。奉行としてこんなに焼肉ひっくり返さんやろ。納得いかねえ。あ、ゆうさんこんばんはいらっしゃい。もう焼肉焼いてます。お腹空いてます。ふん何もなかったんやで。ふん何もなかったんやで。むずい。シンプルにこのゲームむずい。ほらむずい。むずいむずいむずい。お肉食べたい。こうか。焼きすぎ？焼かなすぎ？逆に。あれなくなっちゃった。もうひっくり返してんな、これの。いやー助けてー。半分生焼きやんけ、今のも。納得いかねえよ、焼き加減がよ。俺、鍋奉行として許せねえよ、焼き加減がよ、ずっと。納得のいって焼肉提供できてねえよ、マジで。おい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 。うわー聞こえる。納得がいかないですよ。全くもって納得がいきません。こんな生焼けやんけ、こんな。なんだよ、他の店行けよ、お前。本当に腹立ってきた。なんだよ、うちの肉が食えねえっつうのか、お前。何の文句があんだよ。焼肉ですが、これは失礼。くそ。葉っぱに焦げ肉捨てるのやめてください。ご用具じゃないんですよ。焦げ肉は私に言ってる。くじゃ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 。ねえ、助けて。ねえ、助けて。マジむずいからやってみて、マジで。本当にむずい。まず、お肉。これな。で、これ最初。これ次。これ今。ほらはい。焼きすぎこれ焼きすぎね。焼きすぎね。スタンは早い。もう、あれこれじゃないな。こっちか。いや、むずいんだけど、ターン。あれ違う。ターンマジガチむずいんやけど。ターンむずすぎん？これ一緒にひっくり返すればいいのかな。めっちゃ美味しそう。腹減ってきた。お腹すいた。助けて。もう空腹とも戦ってる。
このゲーム焼肉を焼くだけじゃない空腹との戦いだ。なんて辛いゲームなんだ。助けてくれ。なるほどね。なるほどね。なるほどね。あ、お肉が分からなくて、こっちか。あ、違うかも。あ、違うかも。こっちかも。辛いゲームだ、これは。パパスがやられる時みたいな声出る、マジで。パパスがやられる時の声出る。うわー助けて。大きい声出したくない。ああ、もうやだ、もうやだ。助けて。いいよ、いいよ、いいよ。あ、いい感じ。生だと思うけどな、タンだから。あれ、間違った。今絶対、もう一個前でやったら。あ、チクった。チクった。むずい。これは単に渡せられない。何ほら焼けよ。おい、猫っちつれいぜ、お腹すく。お腹すいた。助けて。全然ダメだ。いや、2000点狙おう。死ぬほどむずいんだけど。1、3、1、2、3、1、3、いいじゃん。1、3、オッケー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 。1、2、3、3、1、3、いいよ。感じいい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 感じこれもしかしていい感じ余ってないこと大事もしかして。あ生だったかも。今でしょきたーお客様お待たせいたしました焼肉でございます。ドゥルルン。いいだ。焼きすぎか。ちょっともういいか。くわーむずい。あと焼き加減マジむずい。焼きすぎこれもう。焼きすぎだなこれ。こんがりだこんがり。今じゃない？嘘でしょ？今？あ、もうこれでこの色なの？私もしかしてだから色のさ、なんか間違ってる？間違ってないと思うんだけどな、焼き加減。焼きすぎた。どれだこの肉。あ、これはこう、これはこう、これはこうね。焼きやすいな、これ。これ結構火通していいかも。あやめて。最悪。くそ、出張疲れでマジ腹が減らないワイン無敵ぞ。めっちゃお腹すく。惜しい。要望されてる色が皿によって違うことに。皿によって違う。分かってるよ。焼肉の焼き加減が皿によって違うってことでしょ。絶対抜かしてやる。私今もう奉行来てますんで。任せてください。絶対芋焼酎さん抜かしてやるんだから。
かな。今じゃん。ほらね、120点。あー、ターンがむずい。ターン。もうもうお肉どれかわかんない。50点なんだ、それで。今しかない。焼きすぎ、焼きすぎ、焼きすぎ、それ焼きすぎ。美味しそう。すっごいお腹すいた。今の焼き加減最高だったんじゃないでしょうか。だってお腹すきましたもん。お腹すく、お腹すく、お腹すく、お腹すく。今だろ、絶対焼き加減や。おい、ふざけやがって。焼きすぎ、焼きすぎ、焼きすぎ。焼きすぎて、焼きすぎて、焼きすぎてる。今しかない。焼きすぎてる。焼きすぎてる。ねえ、どうして。ねえ、どこ行っちゃったの。ねえ、どこ行っちゃったの。むずすぎだろ。生焼け。ちょっと待って、マジでわかんないんだけど。よし、なんか色分かってないっすか。やつもうこれ美味しいお肉。おじなんかケイトってありがとう。おじサブスク12ヶ月でありがとう。更新ありがとう。おじちょっと今焼肉奉行でちょっとすいません。ちょっとすいません。すいません。すいません。ありがとう。おじでもお腹すいて。焼きすぎてんのかな。ラーメンもある。やめろよ。やめろよ。腹減らすな。来たんじゃない。これお願い。悔しい。焼いてないよ。ありがとう。おい、リモさん。お腹すくって言ってんの。ラーメンやめろ。お腹すくだろ。もう、ニモさん。もう。ね、悔しい。抜きたいのに悔しい。悔しい。ラーメンめっちゃ美味しそう。腹減るやん。これラストにしよう。絶対抜いてやる。まずはお肉のチェックからなのよ。これとこれだよね。で、もういいだろ。もういいだろ。生か、これ。もういいだろ。なんかね、マジ焼き加減がマジむずすぎるんだよね。見た目がわからなすぎ。パンなんてもうちょっとだろうと思ったら、もう焦げんのムカつく。今のか。なんでだよ。一旦提供すること大事だから。ちょっと焼き焦げてるかも。これもういいだろ。だよね、レアだよね。あんたレアだよね。あんたレアだって私分かったよ。生かな。まだ変わっちゃった。ガチむずい。いいんじゃないこれ。テストのタイミングでごチェック差し上げましたけれども、お客様
7ってこと？こんなもんってこと？納得いかんぜよ。なんで焼いてたのになくなっちゃったの？ねえ、それやめてもらえます？いいじゃん。なんで？ローメン寝かけてる合間にすごいうまくなってる。きたーハイプ来てる。ありがとう。おじかな。ありがとう。ハイプ来とったわ。ありがとう。イエーイ抜かしてやったぜ。ただコメントが読めないっていう弊害があります。すいません。コメントが読めない。肉目離したらすぐ焦げちゃうから、コメントが読めないっていう弊害があります。このゲーム。非常に難しいゲームです。配信者泣かせと言っても過言ではない。ちょっと難しいゲームでございます。今日1位、きちゃーやった。マイラ憎いからがなわけないだろ。なので、おじにサブスク、12ヶ月ありがとうの儀式の、いや、これを散らしますね。すいません。なんかワンちゃんが出れなくなってから本当に悲しいんだけど、でもね、なんかバグってないんだよね。私が見る限り。直し方がわからなくて。声が出ない、本当。ありがとう。何言ってんだ。うちらは肉同然だぜ。同等ということを肉と。食べたいなぁ。我慢だな。ありがとう、じー。ありがとう。ハイプ来てる。そしておじのおかげでありがとう。よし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 。いいんじゃない？もうこれで。芋焼酎さ抜かしてやったぞ。お前をさばいて全部焦げさせるぞ。タイムアタック。大食いコンボは？そういうことね。あ、そういうこと。むずくねこれ。あ、何がいけなかった？んこれむずくねこのモード。むずすぎたろこのゲーム。弱火？あ、これね。なるほどなるほどなるほど。弱火できるんだ。弱火ありがたすぎだけどこれ。さっきもあれよ弱火。普通だっただろ弱火マジで。ね、食べたくなってくるよね焼肉ね。めっちゃ焼肉食べたい。レアこれレアWhat the fuck これ。Oh my gosh どういうことなのよ。タイムアタックだから強火の方がいい。あ、これもっと上げろってこと？てかむずすぎだろこのゲーム。あ、上げられるんだほんまに。
むずむずすぎだろ。ぐぬぬ。もう表が焼けてたらいいと思っていいのかなこれ。こういうことな、こういうことね、こういうことね。はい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 。え、漫画どっか行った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 。ああおもろこのゲーム。くくくく小ゲーム業やめてね。いいよ、お腹空いてきた。本当によだれてる。もうよいしょよいしょ。これがこっちじゃない、こっちだ。ちょっと目を離したらこれだよ本当に。くむずすぎる。あ一個焦げると連鎖で焦げるのおもろいよね。じゃあやっとあれだね、頑張った成果がすぐ目に見えるからこのゲームとってもいいゲームですね。頑張ったらこんだけ本日の1位になれます。ねえ、お腹すくは F ワードダメ。 F ワードダメ絶対あれね。気をつけるわ。ごめんごめん。ね、めっちゃ腹減るマジで。裏技成功おめでとうございます。確かに強火にしたらいいんだねこれね。ハラミマスター。もうハラミなんてうちもうマスターしてるから。ほら今今今今今どうすかどうすかどうすか今日一気持ちいいこのゲーム今日一これ早見だったんだ。ちなみに月間の一番って誰なんだろうね。これ全然わかんないや。ハラミでもこれあれなんだね。時間制限あるわけじゃないの。一応あるか。なんかやっぱ置く場所によって焼けるスピード違うか。うわすっげえ美味しそうマジで。この1枚に全てをかける。焼肉定食弱火でじっくり。うわめっちゃ腹減る。お腹すく。この肉1枚を見つめるこの私の気持ちがわかるか。でしょ。鶏肉を出せ。ハラミ好きわしも。
焼肉って終盤になっていうタレに付着した油固まるのあれ見るの好き。いえー、あれさ、マジさ、うち、そうならないようにやりたいけどなって。絶対固まっちゃうよね。この音聞き続けたせいで、くちゃら体勢づけ。確かに、食べる時のさ、ちょっと咀嚼音ちょっと気になるよね。ちょっと待って、本当に。とね、うち、ハンターハンター読んでるから。やっぱり、焼肉って人は弱火でじっくり。焼肉定食弱火でじっくりお待ちしてこちらの部屋へどうぞ。そう。やっぱりね、そうなっちゃうよな。うわー、めっちゃ腹減る。え、0点。どうして？なんで0点なのこれ。生焼けってこと？生焼け？生焼けオフできる？そうなの？本当に理解してなかった。ハンターハンター、ハンターハンターのやつだよ。ハンターハンターだよー。オフ絶対推奨だろこれ。お、やべ。え、なんか今パーフェクトってやつある。え、パーフェクトってあるよ。え、パーフェクト出したらめっちゃ点数上がるやん。え、パーフェクトいきます？一旦戻って咀嚼音、あ、これね。ロフだ。そう。そうなの。パーフェクト狙おう。パーフェクト。2だったらいけるんじゃないか？ 1、3、4、5枚。あ、見極め肝心すぎ、これ。もう一段階焼けると思うんだよね、これ。来てる、ほら、来てる、今来てるよ。これ来てる。今来てる。今。いや、もうちょっと頑張りたい。ここで弱火。ここの弱火の判断。来てる。くっそ。夢あるよな。くっそ。いや、弱火の判断よかったくね？マジで。弱火判断よかっただろ。時間、残った時間も関係するのかな？点数に。これもう一段階いくんよ。でもここで、この肉投入。弱火でじっくり。弱火でじっくり。わ、いいね。来てるよ。かなり来てる。いい感じ。来てる。はー、来た来たー。あー最悪マジ。うわ、わかった。もう満点わかった。もう完璧にわかった。色、完全にわかりました。くーちゃんさん、グッドイブニング。いらっしゃい、焼肉焼いてます。助けてくれ、腹が減る。いける。弱火。今ほー
これいっちゃおもろいかも。待って、これいっちゃおもろいかもしれん。待って、マジで夢ありすぎ。やばい。一旦2で、100やん。待って、お腹すくお肉食べたい、本当に。やばい。焼肉行きたい欲が。なるほど、今日は自分の分の夕飯を作るじゃないんですね。そう、くぶちゃんさんの分のお肉も焼くよ。焼きますよ。さくオフにしたはずが。なんでだよ、なんでだよ、やり直して今お、マジかよ。今楽しい。野うさぎは野菜食べたらいいよ。野菜1個1枚につきお肉1枚食べれる。野菜、野うさぎ野菜も一緒に食べないと。やだ野菜も一緒に食べなさい。いやダメ、野菜も食べなさい。一旦散るね。来る、あの時よ、あの瞬間。なんでだよ、なんでだよ、ふざけん。おいマジかよ、めっちゃ育ててたのに。マジ育ててたのに、どうしてなんだよ。4枚ずつ焼こう。焼きまくっててもダメなんだね。時々こうひっくり返さないと多分焦げちゃう判定になっちゃうんだ、このゲーム。わかった。このゲーム、必勝法。なんでだよ、完璧。どうして焦げていてもとにかく食べます。ありがとう。ありがとう。くぶちゃんさん。でも、丸焦げはあかんな。絶対くぶちゃんさんに丸焦げあげられない。美味しい焼肉を食べてもらわないと。お腹すく、本当に。やばい。ほんと、修行すぎる、これはマジで。苦だわ、これ。今までの配信の中で一番辛いかも、お腹すく。本当に今までの。これ特典？なるほど。マジか。死刑のゲーム持ってやろう。お腹すく。今まででいっちゃん辛い。本当に辛い。マジで辛い。配信が辛いと思ったことはなかったよ、今まで。マジで。だけどもう今お腹すいてすっごい辛い。つれ特典なのかな。でも私これほら今449681だけどさ、全然じゃない？米粒めっちゃ減ってる？米粒数えるゲーム接続に失敗しましたって出てましたね。どういうこと？
ねえ、なんで接続に失敗するの？私がこんなに一生懸命頑張ってるっていうのになんで失敗するの？接続にわけわかりませんけど。なぜですか？こんなに一生懸命焼肉焼いてますけど。ひっくり返しすぎだと思うんだけどな、マジで。それだけマジで許せねえんだよな、これ。ネットの繋がってないってこと？私欲しいよね。配信してるのに。今。芋。芋。やばい、やばい。あ、待って、どっか行っちゃったお肉。おい、一枚どっか行ったべや。ふざけんなよ、マジで。今来た。マジ来てるよね。あ、くそ、くそ、うわー。ねえ、私、5万、53万点。私、53万点なのに。ねえ、どうして？ねえ、1日1回ってこと？ねえ、わかんないけど、1日1回ってことこれ。ねえ、なんでめっちゃ頑張ってるのに。もう絶対払いマスター負けないうち。マジで負けないわ。これも頑張ろう。マジ悲しいんだけど、めっちゃうまかったのに。なんでだよ。今食べようとしたとこでしょうが。マジ本当に腹減る。やばい。マジでお腹すく。なんでだって裏面まだ焼けてないじゃん。ね、納得いかないんだけど、このゲームマジで。やめろ。腹立つ。いや、そろそろね、おやすみ、おやすみ。ね、おやすみすぎる、マジで。オンライン対戦しよっかな。クイックマッチとかやってみようかな。待ってこいや。あ、接続中。ポスティング。ああ、今ジョージュさんだ。今ジョージュさん来た。おい、生焼き起こすな。おい、生焼き起こすな。やめろ、生焼き起こすな。始まったこれ。どういうこと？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 どうすればいい？どうすればいいの？どうすればいいの？なるほどね。オッケー。おい、取るな取るな取るな。私が育てたおい、マジで。私が育てた焼肉取るな。おい、取るな取るな。取らないで。取らないで。取るな取るな。まだ焼けてないでしょうが。
これもらった。モルタでいくぞ。モルタで。ほらよっか、よっしゃ焦がした肉。芋焼酎さんの。ああなんか。くそ芋焼酎さんのお皿に。今のチャンス。これもちょっと今がチャンス。今にも食いくい。負けだ。負けだ。待って。面白すぎるこのゲーム。待って。待って、面白い。もう一回やろう。絶対負けない。絶対負けないぞ。とりあえずもうぶん投げまくって一回。もう焼けたと思ったらもう全部皿に入れる。こうよ。ほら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 。ほらもう必勝法分かったもう。で、焦げたやつは絶対敵に入れる。あ、べべべべいけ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 別ゲー味やってる。これさ、ダブルクイックでもいけないわ。こいちゃんナイス。あ、いらっしゃい。はるかさん焼肉してる今。焼肉してる。今、芋焼酎さんとパトってる焼肉して。こっちだこっちだ。腹減った。ねえ、お腹、こんばんにょ。ねえ、ちゃちゃはるさん、こんばんにょ。こんばんにょすぎる。焦げた肉は全部芋焼酎さんにあげる。っていう戦法、これ。やめろやめろやめろ。面白すぎて草生えてる。キャーこれはもうじっくり焼く。あ、これは食べる。もう食べる。むずい。あ、負けた。ねえ、負けるのなんで？絶対これ一緒だと思った。いや、おもろすぎ、このゲーム。なんか他にさ、対戦って他にないの？ちょっと待って、対戦。フレンドマッチ開催。あ、クイックマッチしかないんだ。ちょっと、フレンドマッチしたら何できるの？ 1212 あ、違う、そういうことね。開催。お友達これ待ってるだけ？これ入れんのかな、友達。なんも選んでないけど。パスワードね、15314ってなってるわ。持ってる人他いないっすか？別にフレンドとやる必要もなく、普通に当てたら、芋焼酎さんとマッチングとしか多分マッチングしないんで全然大丈夫なんだけど。15314だって。だって。こいちゃんさ、なんか声さ、なんかこれまた変なこと言ってるけどさ、なんかこいちゃんマイク変えたんかなっていうぐらいなんか音質変わった気したんだけどさ、違うのかね。あ、始まってる。これは何？普通に焼肉美味しく食べようでいいの？これ。美味しい焼肉食べようでいいの？これ。これ。あ、
来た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 。始まったわ。ゴー。ターン取るな。ターン焼けるの早いから。芋焼酎さんにあげてもこれマイナスになってるよね。ねえ、まだ生焼けだよそれ。なってるよな、なってるね、なってるよな、なってるよな。赤脳がバグ、脳がバグ、脳がバグ、脳がバグる。持ってはいるがお腹すくんだよなこのゲーム。もうそれだけ本当に辛い。もうそれが辛い。なんかやったことないけど、なんだっけあれなんだっけバトルドームってこんな感じじゃない？相手のゴールにボールをシューみたいななんか焦げてるお肉相手のゴールにシュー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 待って、喉死んじゃう。ね、なんで声枯れちゃったかな。せっかく治ったと思ったのに。ちょっとでも焼けたらもうさ、なんか入れてるよね、芋焼酎さんね。タンが一番コスパいいってことこれマジで。ほら今チャンスもらおう。これもらおう。ありがとうありがとうありがとう。あはははむなしが置いてく。芋焼酎さん置いてくね。ほらどうぞどうぞパンチ食べます。あ、負けた負けちゃうんだけど勝てないんだけど。ああ面白いね。これさ別のモードできないのかな。別のモードで戦いたくない？マジ腹減る。これハラミマスターが多分いっちゃおもろい。でもマジでハラミマスターがいっちゃうまい。これがおもろい。これがいっちゃおもろい。マジで見てて。私の肉さばきまず 2にして5枚ぐらいにする。で了解。そう夜食とか出る。ありがとうたっちゃんさんお腹すきますけれどもありがとうね。パンチを食う。夜中夜食してくれない。なんか私冷蔵庫にあるししとう今焼いたからししとう食べよっから。ししとうならいいだろう。でこの焼き加減になったら今火を一旦弱めるの。なんでねえどうしてなの。もうやり直そう。これマジ腹立つ。プニプニになれ。それとも何？声がたっちゃんさんありがとうございました。ゆっくり休んでください。やばい声が出ない今ほらやばいでしょ今の焼き加減。プニプニになれ。食べるものが本当にないうち今買いに行かなきゃね。焼肉食べたい。びちゃんお腹すく。焼肉食べたい。こないだお出かけした時もね、実家帰った時も焼肉しなかったんですよね。本当はしたかったんだけど、だから本当にさお肉食べたくて
焼肉食べに行きたいです。今今まだ今今今来ちゃうすごい多分上の人はやっぱりあれ時間なんだね。時間は関係すんだ。ありがとう芋焼酎さん。私今月間は4位。総合でもうちょっとであれだね。100位以内入れるわ。もうちょっとで。これ楽しい。これ一番楽しい。花見をうまく焼くっていうのがいっちゃおもろい。いっちゃおもろいわ。焼肉焼きますか、これで。他のお肉の焼き加減もやめよう。ハラミはもう分かったやん。他のお肉の焼き加減ってさ、分からないやん。全然焼けないじゃん。焼けてんのか、これで。パーフェクト。あ、今がパーフェクトなんだ。これはパーフェクトなんだ。溶けてるのに結構こんがりだったよ、今。これどれぐらい？パンチ食べる。やば、お腹すく。やばい、もう本当に極限なんだけど、このゲーム。あ、来てる。あ、めっちゃ美味しそう。めっちゃ美味しそう。今じゃん、絶対。これ豚肉、今じゃん。見て、これ、美しい。これの焼き加減、ちょっと極めたくね？マジで、絶対美味しいって焼き加減になるとき、マジで気持ちいい、このゲーム。マジで気持ちいい。いいのかな、これ。美味しそうな色味わかんないんだけど、これの。そんな音してるんだ、一応。今、ほらほらほら、今の音。音してるんだ、これ。もしかしてさ、パウンドゲーこのゲーム焼きすぎってこと？今ので。この焼き加減ガチやから。もっと焼かなきゃいけなかったのかな？今なんだ。これなんだ。やむって言ってるからまだなんだ。どういうこと？もっと焼けるんだってことなのかな？この焼き加減マジでわからない。あ、ここまで行くんだ。きつっ。かなり焼かないといけないぞ、あれ。お肉は弱火でじっくりだよね。あ、来た、これだ。うわ、むずー。ゲロむずやん。これだよね、堪能焼き加減。これだよね、きっと。うわ、早いね。うわ、うまそう。うわ、うまそう。おいしそう。
ため息出るマジで。めっちゃ美味しそうなんだけど。危険なゲームすぎる。あんま強火で焼きすぎるとさ、こういうお肉ってさ、すぐさ、ほんとカチカチのさ、なんか焦げ焦げになるよね。ほら言ったじゃん、だから。今だな。これだ。このタイミング。あ、ですね。わかりました。やばい。腹減った。やめよう。もうこのゲーム。もうやめます。封印。危険なゲーム。あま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 あ。あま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 あ。あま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 あ。あー、お腹すいたー。闇のゲームだぞ、芋焼酎さん。これマジで。闇のゲームすぎる。はい、このゲーム。ありがとうございます。大満足しました。もう一回戦いますか？これさ、戦うときさ、うん。待ってる間にさ、あれなんか、うん。あれ、置けない。バグってる。気持ちよちさ、いや入ってくんの。任せて任せて、分かってるからもう。美味しい焼肉作ろう。うわわわわわわわ。これラストバトル。もう絶対美味しい焼肉しか取っちゃいけないことにしよう。ちょっと取らないで取らないで私が取られたお肉取らないで取るな。オラが育ててるお肉取るな。これやめろ。これはやかやめろ。取らないでやめろ。取るな。取るな。焦げてるやつよこすな。これ私が育ててる今。ダメ。これ私が育ててるから今。狙ったのに今。うわくそ敗北感じている。それまだ早い。早い。キャータンバトルだ。もうタンバトルだ。くっそやめろ。よしよしよし。私が持ってたじゃん今。それはよくあげる。いない。やめてもうどうしてどうしてどうしてそんなひどいことばかりするの。くそ芋焼酎さんめ名前つまんでやるつまめね。もう一番美味しい焼肉作った人勝ちにしよう。もう絶対自分が、ベストな肉だけ焼く。もう置いた自分の肉だけ焼く。半分から上、芋焼酎さんね。うち下やから、もうガチで取らないで。美味しい焼肉焼こう。マジで。行くぞ。こっちね、うち。こっちね。やめろ。おい、やめろや。マジで。もうふざけやがって。
はいいな。でも行こう。でもいいぞ。これも美味しい。今一番美味しい。今がチャンス。できすぎ。弱いかな。タンむずくねマジで。タンマジいっちゃむずいんだけど。やめろやめて私に焦げやめて焦げやる今。よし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 。美味しい焼肉だけ自分に入れてるよね。ちょっと焦げ入れないで焦げ入れないで焦げ入れんな。これやめてやめてあ、美味しそう。これ一番焼きやすい。これ焼きやすいよ、このお肉。お腹すく。やめろくそ。阻止できんかった。そう。ああやらかした。やばいやばいやばい。あっちこっちか。そう。悠長に焼いてられないぞ、これ。そうだな。今。まずい。あ、まずい。なんでおえなんでだよほら、一生懸命。丹精込めて。オラは焼き肉焼いてたのに。妨害。タン最強。いや、タン縛りね、タン縛り。ラスト。タン縛り。お互いタンしかダメ。もう自分が焼いたタンだけね。いくよ。お。3、4。お。なんかどっか行っちゃった。今。責任を持って自分の焼き肉や。またどっか行っちゃった。あ、タンいいね。タンいいですね、これ。コスパいい。なるほどね。どっか行くのやめてもらえるか、これ。うわっ。いや、とてもじゃないが、肉を焼いてるゲームだと思えない声を出してしまう。今、うわ、いい感じ。そっか、急に来る。急に焼き加減来る。急に来る。いい感じな時が。どっか行くなや。オッケー。マイナス10点してもプラスの方が多い。待って、こんにちは。サブスク更新ありがとう。誰？待って、名前がちょっと匿名希望ね。ありがとうございます。ちょっと今焼肉焼いてて手が離せないんですけど、本当にありがとうございます。ありがとうね。はるかさん、おやすみ。はるかさん、私と親デレガです。すいません。おやすみ。はるかさん、また明日。お腹空きますよね。私もすごい空いてます。待って。ありがとう、はるかさん。私は声出ない。本当に。勝ちました。やっと勝ちました。勝てました。よし。ありがとう、はるかさん。また明日。おやすみなさい。フロンさんだ。フロンさん、こんばんは。サブスク更新ありがとうございます。どうですか？焼肉召し上がりませんか？こんばんは。サブスクありがとう。更新、多分他の方も一人してくださったんだよね。多分だからか、今遅れてきたのかな。ありがとうの儀式を行う。みんなありがとう。サブスク更新してくれて。ありがとう。ちょっと待って、声が出ないんですけど、本当に。あかんわ。だって本当にさ、
白熱しちゃって。っていうかもう、そもそも始まる時にもう声がこんな感じだったんですけど、わかんわ、ほんまに。しててもダメだわ。蜂蜜入りのね、ほうご茶が一番効いてんじゃないかなと思うんだけど。ありがとう。アフロンさん、ありがとう。マジで。ちょびりぐじゃん。マジ最高っすよ、本当に。ありがとうございます。本当に11ヶ月も。本当になんか、あれだよね、最初のさ、夏配信の時からさ、本当にずっとありがとうございます。サブスクもそれで送ってくださいましたし、ありがとうございます。ありがとうございます。うん。あ、明日出社なので、ありがとう、芋焼酎さん。焼肉一緒に焼いてくれて。まあ、最後私が勝ちましたけどね。明日お仕事、出社気をつけていってらっしゃいます。ありがとう。そしてこれくださってありがとうございます。焼肉食べたくなったら、やります。ドボン。焼肉食べたくなっちゃう。本当にこれすっごい加速するわ。トローチ舐めるわ。マジで本当喉やばいから。マジ無理だよね。マジしばらく叫ばないゲームやらないと無理かも。なんか、せっかく治りかけてたのになんか全部さ、パーだよ、ほんと。というわけで、このゲームはもう禁止、本当に禁止。お腹空いちゃって、お腹空いちゃって。大変で。どうしよっかな、残りの時間。なんか釣りしようにも、中途半端な時間になりそうな気もして。明日は釣り、雑談しよっかな。あ、違うわ。明日金曜日だから、明日はまたバロラントか。明日バロラントして、しあさっては、ガーホンやりますね。で、日曜日は自由枠なので、ここで釣りしよっかな。うん。ちょっとハンターやるか。チルハンターしましょうかね。この焼肉の肉を調達してくることにしよう。ゲーム変えるわ。ちょっと待ってにゃ。やばいゲームだった、マジで。ハンター。ゲーム変えます。今日どこのマップ行こうかな、ハンターやるとして。うん。まあ、1時半くらいには終わろうかなと思ってます。長くても1時間半ぐらい。ハンターやって終わろうか。信じられないほど喉がいかれた。うん。じゃあ、振り付けっぱなしにしていけるかな。なんかラグリスだよな。やってみよう。一応マルチにいただき、一応ね。ゲーム作成。これさ、待って。ゲーム作成する前に、保護区選択してどこがあるのか見ないとわかんないね。どこ。雪山サバンナ大きい動物いそうなところがいいよね。ここはパルケ
フェルナンドはアジ、水牛、ブラックバック。ここが、持ってんのかなあ、持ってんのかな持ってるから出てるんだよ。このさ、これ可愛くない？この、こいつ、ビーバー可愛くない？ビーバー可愛くてさ、ここのマップちょっと行きたいんだよ。ここは持ってないので。あ、このチーターも、チーターかな？これ、取りたい。行きたいな。じゃあ、これ行こう。ここにしよう。かな。アルケ・フェルナンドにしよう。行ったことない。アルケ・フェルナンド。公開しません。エンドだけ。公開するといろんな人マジで来るのはいいんだけど、大変なことない。重たくなっちゃったりする。お、ちゃちゃまる。ちゃちゃまるー。あれ行くぞ。筋肉シミュレーションで喉をぶっ壊すとこです。はい。危ない。マジその前から危なかったけど。蓋をかけてしまう。暗いね、なんかここ。アルゼンこここれがアルゼンチンのパルケフェルの、ここアルゼンチンなんだ。やった、ユッシーさんいるかな？ユッシーさんのところなんだ。ウェルカム、ウェルカム。ようこそ、ようこそ。お邪魔します。お邪魔します。どんな生き物がいる？ね、あそこ目指します。あ、高台みたいな。マップ広げて、どこにおうちあんのかと。うんち。ニュール時間だって。放送してるわ。いるね、あれだ。木邪魔だわ。出そうだな、あいつ。打てそうだけど、ちょうど木が邪魔だな。あ、打っとき。よいしょ。鹿とか水牛とかがいるみたい。赤鹿だね、やっぱ。鹿がいるんだ。なんか鳴き声がしてる。ピューマいるって。ピューマって気になります。一旦上がらせていただいて。これが楽しいんだよ、見っけるときも。みたいな。なんか、私、間違い探しが好きなんだけど、ウォーリーを探せとか、ミッケとかさ、なんか、ありとあらゆるさ、なんかそういう間違い探し系っていうかさ、なんか探す系っつうのかなっていう、なんか絵本とかあるじゃんか。てか、私、絵本がすっごい大好きなんだけどね。これでね、そういうの見っけるときにさ、なんかさ、やっぱドーパミンが出るぞ。見つけたドバドバみたいな、ドパがきすぎ。ドパがきかなそう。なんだけど、すっごいね、だからね、好きなんだよね。やっぱね、見っけるときに、やっぱり。
動物見っけたみたいな、こういうなんかすごいさ、見にくいところからさ、いたいたみたいなさ、すっごいさ、良くない？気持ちいいよね、見っけると。首いってんだけど、ちょっと待って。あ、アルゼンチンなんだ。アルゼンチンだったら、これはアルゼンチンの南側なんですか？それいう北側ですか？なんかその北東、なんかあるじゃん。南西部とかさ、北西部とかなんかあるじゃないですか。この辺なんだろう。過去にこうやって。うん、ちょちょまるさん、肉調達しよっかなと思って肉調達しよっかなと思って。だから、あれ以上やったらほんまにお腹空いてあかん。てかもう本当にもう限界突破する。してたんだけど、より一層ってことね。しちゃいそうだったし、喉もやられてたからもうやめようと思って。絶対叫んじゃうから絶対叫んじゃうから。うん。マジでね、声を直したいんだよね。さっき歌ってたのかな？歌ってなさそうやね。もしお越しいただけるんだったら、感想いたしますので、7時半ぐらいまでになっちゃう。その地域は中部に位置しており、南部には山や雪、北部には、なんかすごい、なんかそういう、すごいね、なんか半分で全然違うんだ。みのるさん、こんばんは。焼肉焼き終わって、焼いた分のお肉調達しに来てます。焼肉、お肉調達にしてます。いや、面白いよね。なんかうちさ、ほら、南部に山や雪が多くっていうのが、ほら、南半球と北半球で違うからっていうのがすごいなんか、こう、感慨深いよね。普通だったらさ、日本とかだったらさ、ね、北半球にいるから、北に行けば行くほど寒いじゃん。だから雪山だったり、まあ雪が降ったりとか、つうことになるじゃん。だから南に行けば沖縄とかであったかいみたいな感じだけど、ゆっしーさんの場合は逆やから、南に行ったら寒いんだと思って、そうだよねと思ってすっごい面白いすっごい興味深いです。しかもなんかさ、雪山とさ、なんか砂漠でさ、なんかそんなに、なんかなんていうんだろう、気候っていうのか、なんて言ったらいいの？全然その、状況が、なんつうの、変わるんだねっていうのが、すごいな。本当になんかこう、なんていうの？狭間みたいな感じになってるのはね、面白いね。なんてことでしょうか、本当に。ピューマ捕まえたいな。どうしたら喉なるんだろう。食べれなかったらなると思うんだけど。待っちゃいます。とりあえずお家を目指したいと思います。うん。すごい、なんかこの辺動物いるかもしれない。がいるんだ。おい。ああ、鹿だ。鹿です。なんかじゃあ南の方に行ったっけ？寒いなんかそういう動物とかもいるかな。さっきのピューマ見たいな。捕まえたい。みのるさん最近テラリアやってるの？うん。なめなめさせてくれ、マジで。なんかさ、このさ、配信してない時もさ、覗きはしないと思うんだけどさ、どうしても飴が苦手でさ、こまめに食べられないんだよな。でもなんか飴とか、のど飴とか舐めとかないとよくないよね。ライオンさんこんばんは。焼肉も美味しかったっていうか、もう本当にお腹すいた。本当にお腹すいてしまいました。大変でございます。
マスクしながら配信しようかな。そしたっけなんかさ、あんま大きい声とか出なくない？マスクして。とりあえず小屋に。本当にお腹すいた。つうか私焼肉食べたい。年中焼肉食べたいと思ってるんだけど。でもね、それがね、強まる時があるわけよ。今その、強まってる時の焼肉食べたい欲が。で、それこれね、ぶり返したね、これは完全に。なんならば、なんか配信、お盆休みもらう前、ちょっと治りかけてた時よりも悪くなってる。困っちゃったね。よっ。あ、UV10 って書いてる。紫外線が強いんだ。お、焼けちゃう焼けちゃう。ほら。うん。お家来たから、他のとこ行こうか。とりあえず、動物見つけたくない？今何時だろう？ 10 時か。朝にした方がいいな。朝に一回するわ。紫外線はお肌のね、天敵だよね。焼けちゃうから、本当に。あんなっちゃう。追加の保護が必要。スペイン語だ。あ、これマニュアル、ボルケンなんか。ゆっすいさんが感動してる。やっぱアルゼンチン、あ、イエス、スパニッシュ、あはん。感動しとる。さすがアルゼンチン。スパニッシュだ、スパニッシュ。うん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 。あ、これがスペイン語なの。他の方。要するに日差しから見守る必要がある。あ、やっぱりそういうことなんだね。この UV が強いってことだよね。なんかおしゃれなんだけど、これ。やばくない？おしゃれやん、これ。うわー、太陽がすごい。眩しい。これ日が強いから、保護が必要だよって言ってくれてるんだ。めっちゃ綺麗、ほんと。何のお花なんだろう、これ。焼肉、焼肉。猫っちさん。焼肉もやばい。腹減りすぎたからマジやめたよ、本当にもう。もうこれ以上私がもう獣になりそうだったからやめたよ。お腹空いてが多いっつって。お肉食べたい。お肉よこせ。中井すく。今ね、これ、ハンターして焼肉のお肉追加しに来た。自分でね、やっぱりね、食料調達しないといけませんから。欲しいわ。ヒューマがいるらしい。俺は部屋で意識飛んでたね。なんか反応ないくなったなと思った。進みたいな。水辺っぽいところに行こうかなって思った。うん。あ、熱中症？やっぱね、汗でんくなったの待ってん。そうだよね。気をつけて。そう、暑いのに汗出なくなったらまずいですよ。気をつけてね。その、うん。暑いんですから、分かってることですから。
ミュージ、ミュージカル時か。めっちゃいっぱいいるやん。赤ちゃん。かわいいね。鹿いっぱいいたんだ、そこに。1匹、いや、2匹ぐらいしか見えんかった。ここはあれなのかな、イートゾーンかな。だね、そうだね。朝ごはんの場所なんだ、ここが。ご飯の場所。一応、さっき、赤ちゃん。ということで、倒れるまで、お休み。いや、あんた倒れてたんだから、ちゃんと対策してから寝なさいね。逆、逆、逆。逆なんだから。お大事にしてください。おやすみなさいまし。またどっかで、そうやけん。頑張れ、社長丸。あんまり大きくなさそうな鹿だから近くに倒れてない。はい、はい、はい、はい。ほい。社丸頑張れ。他にあんのかな。他にあるわ。もうちょっと。またたま。ユーマ来たぞ。ちょっと待って。ワンちゃん静かに。社丸ちょっと静かにして。ユーマって絶対襲ってくるよね、うちのこと。し。社丸に吠えられてる。早くしろ。分かった分かった。行けばいいんだろ。出る。見えないんだよ。あ、逃げたわ。ユーマってあれだよね、ライオンとか、なんつうの、トラとかあっち系だよね、多分。足速いよね。あ、すごいとこだぞ、これ。蚊になってる。ファンの場所見つけたいな、ピュン。うんぴ。蚊ばっかりだ、これ。はいはい、今行きます。遅いぞって怒られるからさ。スジャマル。スジャマルにすぐ怒られるから。こっちだぞって。おい。ラジオ。だ。ピューマこっちだ。マウンテンライオンだって。ええ。I bet we have more pumas per kilometer in this reserve than anywhere else in the Americas. They have a simple philosophy, one which I have applied to my business dealings. Respect the puma respects you. But disrespect the puma once, you got no second chance, ¿viste? こういうところに。
ニボさん。何貼ってくれたんだ、ニボさん。ちゃまる、こっちに結婚あるぞ。ちゃまる。ちょっと待って。お、ピューマのニートのラッキー。スーパー、はしご。何これ。はしごすぎるだろ、これ。ちょっとちゃちゃまる、こっちにも結婚あるよ。ちゃちゃまる。さっき私そっちにもいたよね。ちゃちゃまる。一旦ここ来ないと聞いてもらうと困るっすよ。自分ここで匂い嗅いでから行くんですからって。わかりました。追跡する気あるじゃちゃまる、マジで。頼む、ちゃちゃまる。あ、リードルさん、はーい。ウェルカムトゥマスリミー。こんばんは。ね、そっち本当になんか戻ってないちゃちゃまる。言ってるんだ。さっきまでね、私焼肉焼いてたんですけど、お腹が空いちゃったんで、まあ、ちょっとその、ハンターし始めてます、今。1時半ぐらいまでやろっかなって思って。全然動物見かけられないんだけど。水ある。本当にこっちちゃちゃまる。結婚あるこっちに本当にあんた。本当最近ちゃちゃまる反抗期なんだよ。ちゃちゃまるさんどうしたらいいのこれ。ちゃちゃまる反抗期なんだよね。結婚絶対あっちにあったよね。あっちからこっち来たってことなのかな。でもこの辺なくない？でもちゃちゃまるはこっちですみたいな。キリって顔してるちゃっち。ちゃちゃまる。どれさ。あ、いるやん。めっちゃいるやん。ちょっと増えすぎたかな。群れがすごいいるね。領土せんだよな、これ。ルーちゃんちゃまる、本当にこっちに。ちゃちゃまる、ちゃちゃまる頼むぞ。さっき撃ったをしか当たってたらそっちに血の匂いするんじゃないかちゃちゃまる。本当か？おもろ。自信満々な顔してこっちって言うからな。いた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 わ。さっきのやつじゃなくて。お尻打ってます。アクスジかメスです。可愛い顔してバンビみたいだね。ちゃちゃまる。 ち
とここでの動物1匹目来た。ごめん、お待たせ、ちゃちゃまる。でも血絶対ないよ、ちゃちゃまる、こっちに。もう一回追尾してみな。血じゃないってなるから、あんた。違う血だよね、それ、あなた。ねえ。かわいい。ちゃちゃまる瞑想しててかわいい。かわいい。お散歩したいんだ、きっと。そっちね。パイン屋走るのね。なんか水牛とかもいるらしいから、なんていう、また襲われたりとかもあるかもしれない水牛向かってきてくれるから結構助かるよね。あ、芋焼酎さんが、なんだっけ、ワニかな、なんだっけ、あ、カンガルーとか向かってきてくれるから楽ですねって。オーストラリア楽ですねって言ったんだけど、マジそれなって思う。水牛もめちゃくちゃ襲ってくるから楽だよな。ここにいる、わかんねえんだけど。で行きたかったんだけど。致命傷じゃなさそうだから結構また移動してる気するんだけど、ちゃちゃまるどう思う？お構いなしです。結構広いよ、マップすごい。はいはいはい。ピューマ捕まえたいなぁ。あ、いるね。待って待って、ちょっと待って。ちゃちゃまるちょっと待ちな。あ、逃げたやん。めっちゃいたのに今。目やった時にはもう遅かった。え、でも鹿いっぱいだね、ここね。いろんな種類の鹿がいる。水辺は結構念入りにチェックした方がいい気が。なんかやっぱお水飲みタイムがさ、あるじゃん。ういちょ。引っかかってるちゃちゃまるどこ行くの？ないな。なんかこのさ、手がかり、あ、いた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 だ。手がかりなく、来ると。だよね。お、ありがとう、ちゃちゃまる。よいしょ。お数字かだったやつね。尻にちょっと当たってただけだったっけど。考えられてた。よくやった、ちゃちゃまる。水盤の方行きますか。でもこれもギリギリってこと？違うよな。うーん。こっちゃ。ユーマ探したいな。なんかでも雪氷とかよりは出くわしそうだね。あの感じ。餌、なんか草じゃなかった。曲じゃないのかな。になります。ただ。よいしょ。
動物にとっては生命維持比較関ではあります。そうなの？動物にとってお尻。よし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 。よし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 。ないね、水辺には。これ長押ししろっていうのは、足元にね、ちゃちゃ丸の多分、あれなのよ。反応してるんよ。お腹すくなー、本当にお腹すいて。食べるものがね、ないんだよ。ナッシュもね、切っちゃった。ナッシュお願いしてるんだ。曜日に、はい。なんかブヒみたいな。といといとい。そうだけなのか。早いね、鹿逃げるの。あ、早いんですけど。いっぱいいるじゃん。うわー、いっぱいいる。うわー、びっくりした。うわー、まずい。え、死ぬほどいるけど。びっくりした。まだいる、まだいる。これショットガンなんだよね。早い。バグってるわ。バグってる、かわいちょ。完全にバグですやんけ。これも完全にバグですやん。坂登れなくて。当たってる？かわいそう。こんな急斜面にいたらそうなるよ。ゲームの人。チカちゃんだってここ登れないよ。そう、そう。アルゼンチンは恐ろしいですよ。鹿でさえお前を殺そうとしてくるとか言って。そう、無料の食事ね。そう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 、フリーミールね。そう。無料のご飯になっちゃってる。あら、大変だったね、あんたたちも。大変だったわね。あ、全部だね。かわいそうに、君たちも。坂登れなくて大変だったっしょ。びっくりしたよ、しも。こんなに急な坂だと思わなかったよ。斜面か。斜面だと思わなかったです。しかも、思ったよりもいっぱいいたよね。結構骨ぶち抜いてるわ。なんか近くにいると動物でも、なんか何でも、突進してこられるとダメージ食らっちゃうね。半分ぐらいダメージ食らっちゃった。思った以上にいた。鹿。びっくりしちゃった。なんかでもミートゾーンとか、なんですイートか、イートゾーン的な感じでも、水場とかってわけではなさそうなのにね、こんなところにすっごいいっぱいいたよね。そうだったの？びっくりしたね。びっくりびっくりだったわ。ラッキーだったけど、かわいそう。こんなもんか。この足跡すごいね、これね。ここにいっぱいいたから。
ぱ水場一旦行くべきだね。やっぱお水の近くには動物さんいらっしゃいますな。うん。こういう時にショットガン重宝するね。ショットガンじゃなかったら正直あんなに撃てなかったかも。危なかった。なんかね、ライフルね、届かなくてもノンスコでも撃てるけど、なんか難しいんだよね。その分、ショットガンは、覗いた方がもちろんいいですけど、ダウンする。でもやっぱライフルよりは撃ちやすいような気。スコープ覗かないから。ちゃんとしたスコープ。船まだ近い。やっぱ鹿って群れで生息してるんだね。どうなってるの？一瞬で赤くなっちゃった。アシカみたいな感じ。その種類の鹿もいる。どっちの鹿ちゃんだったかも。ピューマ探したらしい。広いね。ました。あ、うますぎだろ、自分。あのうますぎたかもしれない。九州を確実に狙いました。これはうまい。うまいかもしれない。じゃんじゃんじゃーん、ドン。シルバー、アクシスか、アクシスジか。ほら見て。首。完璧に捉えたもん。一撃だったもんだって。へへ。上手だ。上手だな。ちゃんと狙えばよ。上手なの。いつもなんつうの、ランタゲみたいな。なんて言ったら。今さっきみたいにいっぱいいるとかさ、なるけど、やっぱ、仕留める、確実にもう、1対1の戦いだったら負けない。わかんない。何言ってんだみたいな感じだけど、そういうことよ。テーマ探しに行こう。この辺なんだろうな。お花いっぱい咲いてるね。高いところ。お、道だ、これ。ひー。ここがお家なんだろう。こっち行った方がいい。
ポイント1。てか、うちレベル上がった時のさ、マークポイント。これ全然振ってないんだけどさ、これあと何あげればいいかな。何あげたらいいと思う？スキルも全然あげてないんだよね。スキルってあげれんのかな。あ、5ポイントあんのか。パッシブスキルとか受けるよ。全然スキル振ってないんだよな。まあ、いっか、みたいな感じで。調べたら出てくるかな。おすすめのスキルぶりみたいな。スキル振った後も、スキルリセットできそうだけど、お金かかったりすると高かったしね。え、首はペッカリーだって。なんか豚ちゃんみたいなのいる。探しに行きましょう。う愛してる豚ちゃん。ちっちゃいんかな、大きいんかな。どこだ？ユーマ。うわ、逃げちゃった。あいた。あれだ。あれあれ。ちっちゃいね。かなり古いユーマのくそー。あ、アベリーナは小さくずんぐりしていて単独のペッカリー科の哺乳類である。ここには豚やイノシシが含まれる。うちある。半蔵発明だったな。集めてでもいった。おちり打ってたわ。かわいい顔してる。かわいそうに。でも捕まえちゃいました。やったー。そこ最初のお家かな。ました。あ、できました、できました。捕まえたー。この辺なんかあるはず。あれ、あー、これ元の家だよな。あ、そうだね。元の家のところに来てる。本当はこっち来たかったんだけど。
高いところに来ましたので、これ、覗きやすいんじゃないですか？物がいるかどうか見やすいのでは？あ、バロラントよりもマウス振ること多いわ。バロよりも当たらないね。よし。ヒューマンいないかな。なんか近くにいそうだったのにね。おかしいよね。鹿めっちゃいる。どこでもここでも鹿はいっぱいいるんだね。うんぴ。どこだ？あ、たった今。あ、そう遠くには行っていないはず。どこだ？あ、と。あ、と。うん。あー。てか私がこのしけてる声でどれくらい声入ってるのかわかんないんだよな。いいかちっちゃいか。声入ってますか？なんかそこにいい感じのお水場があるね、またです。なんか、動いてる生き物いないなと思ったら。そうだけだったっぽい。マジで大きい声出すの聞いないとマジでまずい気がないで。あ、止めて喋ればいいのかな。こいつが悪い気すんだよ。うん。もうさ、なんか、8月も終わるじゃないですか。もうさ、日がさ、もう暗くなるのがもう早くてさ、目に見えてさ、あ、夏終わんな、みたいな感じですげえ嫌なんだよね。夏が良かった。日照時間長い方が嬉しいみたいな。暗いの嫌だと思って。で、待って、あっちにもいるのかな。明るい時間が長い方が嬉しいなーっていう願い。でももうね、本当に早い。マジで早い。暗くなるのが。もう電気つけよっかなって思うタイミング早すぎ。もう終わるわって思って、夏。てかもう終わったわ、夏って思って。やっぱり、こう、お盆過ぎると終わりっすね。夏、終了のお知らせ。はい。いませんけど。ここに。いません、いません。言えません。あいつ
発ぐらいぶち込んだけど。絶対。距離わかんないんだよね。今、見てなかったやん。致命傷ですね。じゃ、丸いけ。そう遠くには行けていないはずだ。え、結構血まみれだったのに。そうだよね。そんな遠くには行けてないよね。あ、でも2発しか当たったことになってないし、なんなら1発目が致命傷っていう、なんということ？おかしくない？絶対もっと当ててたっつうの。息が整ってなくて乱れてたのかな。あ、ちゃちゃまるさん、お疲れさん。バロランチョもやりたいんですよ。明日バロの日だからバロ頑張ってやろう。やったことあるちゃちゃまるさん。お、いっぱいいるわ。息が乱れてる。いや、すんごいいるんだけど。パンやいいんだけど。パンやいいんだけど。よいしょ。あと30分くらいかな。30分くらいにしようかなと思っています。3、40くらい。ますか？ちょっとだけですよ。本当はピューマを捕まえたいかな。新しいマップに。はい。ドドーン、ちゃんと打ちます。ミュールジカ、ミュージカルジカです。待ってね。やまるさん。あ、くぶにょさんも来てくれてたの？もしかして。ごめん、気づいてなかった。すいません。はい、アディショナルは全然大丈夫。やまる、ここ。あ、ほい。やまる。なんかピューマがいるらしくって、ピューマを捕まえたいかなと思ってるんだけど、最初ちょっと痕跡をたどれてて近くにもいたんだけど、撃ってなんか追っている間にね、どんどんピューマから遠ざかってしまいました。それです。初マップ、そうでしょ？私も今まだ1箇所しかね、なんか拠点みたいなの開けてないわ。なんかアルゼンチンなんだって。
アルゼンチンです。なんか鹿とかピューマとかね、あと水牛も一応いるみたい。確かだよね。でもね、鹿さっきすっごいわらわらいて楽しかったよ。襲われたから HP 半分になっちゃったけど。HP 半分になっちゃったけど。箇所マッピングしたっけ？こっち来ますか？テント立てるわ。ヒューマいる？こっちどうやって行こうかな。ここに立ってといて。やばい。ちたまるさんとこ終わるのか。いや、待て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 。取っていいっすよ。捕まえてください、ぜひ。ワイ、一旦このテントもう一回片付けて、追ってるやついるから、畳。ユーマやっぱその近くにいるんやな。なんかさっきもね、降り立った地ですぐね、ピューマですけど、みたいな感じだったんだよな。でも戻るわ。ちょっと待ってね。どこ行っちゃったんだ。敵手放してもいいんだよな、正直。なんか、またやればいいや、みたいな感じだから。こっち飛ぼっかな。ちょっと待ってね。OK。じゃあ、一旦こっちに飛んでと。うえー、ちゃちゃまるのデートじゃ、今ではちゃちゃまるさんデートだと思えてんのウケる。飛んできた瞬間にノイズって言われるのすごい尺だな。ちょっと待ってね、ちゃちゃまるさん行くわ。なんか面白いものある。ほら。射撃訓練所みたいなのあるわ。これがいるんだね。面白い。遊べる。すごい。はい、ここ面白い。行きます、そっち。お、100メートルも先なのに。こっちから走ってて大丈夫かな？
私がいる方向にピューマいるんだったら、私が逃がしちゃう可能性あるよな、ここ走ってたら。まずいか。見失った？オッケー。めちゃくちゃチルゲーム。地下の9階が。こっちの方向見てもでもやった。ました。遠いわ。260メートルが先。300メートルが先なの。チャマルさんに会いに行こう。やべ、ちゃちゃまるさんにテント張ってあげたらよかったか。だわ。蚊だらけです。ハンス・オブ・レンダーか。あ、ラベンダーなんだ、これ。大量のラベンダー。あ、あれ、ラベンダーか。何のお花なんだろうってずっと思ってた。見たことあるお花なんだけど、なんか全然、なんだと思ってちゃってさ。でね。すごい綺麗、お花いっぱいあるか。あちゃまるさん。よいしょ。やたらない。あ、いたいた。すごい隠れてるわ。ちゃまるさん発見。お待たせし。お、ちゃちゃまるさん。ちゃちゃまるさん。結構紛れてますよ、そのリリース。意外と。やっぱこっち側なんかな、ピューマいるの。探しに行く？とりあえず、ホームまで行きたいよね。ちょっともう一回さ、待ってや。泣いてた。泣いてたけど、うん。いなくなった。え、そうなの？そうなんか私もね、威嚇されてたりとかしたんだけどね、いなくなっちゃったんだよね。とりあえず、ちゃちゃまるさんをテントまで招待しよう。ホームで。マジ難しい。ほい、どうぞ。までご招待。テント張った。なんか全然おうちスポットが見当たらないんですよね。ホテルなとこ。うわープッシュってされた。うちのテントはもういいかな、じゃあ。
なんかあっちの方がピューマいそうなんで、もう一回テント買って、川に立ちましょう。ミートゾーンあるやん、ここ。なるほどね。一回時間ずらすか。時間を変えたいと思います。Using theピューマに襲われないように棒ピューマスプレーを使う。あ、これね、このピューってやつはね、匂い消しスプレーですね。なんか獣に、なんか気づかれないように匂いを消すスプレーですね、これ。それをちゃちゃまるさんが私にかけたの、くせえっつってピューって。匂い消しスプレーしてきた。またしてるし。やめろー。たくないし。一応ここピューマのね、ご飯ゾーンだって。赤。近すぎるからさすがにテントを移動した時に出てるかな。あまるさんについてた方がいい。あ赤。どっかにはいるでしょう、この。すごい太陽眩しいよね、ここ。あ、逃げた。ね、お花畑走ってるちゃちゃまるさん。おもろすぎ。面白すぎ。サザエさん走りしてるの面白い。面白い。面白いな。ただね。んえなんかグーグー言われてるけど、わかんない。なんかグーグー言ってる。え求愛の鳴き声か。なんだと思ったべ。あ、逃げた。なんだかと思ったべさ。ほら。なんか寝てる誰か。寝てる。えたまるさんがなんか置いてんのかな。あ、いる。水辺。あ、いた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 。いました。いました。いました。撃ちます。ん前なんか動いてない犬か。撃っていいよ。私見失っちゃった。待って。
気になるんだよな。あっちか。オッケー。待って、マジで落ち着かない自分。誤差が。お、奥打ちます。手前やっぱり打ちます。やっぱ奥打ちます。行きます。いけないな。打つよ。押すの方、押す左打つ。いきます。1、つかあれ。グーグー言ってた。お腹すごいグーグー言ってた。当たったと思うんだけどな。遠かったかな。結構近いと思ったんだけど。知ってる。水辺になんかいるんじゃないかっていう勘くぐっちゃう気持ちわかるんだよ。なんか、あれだね。もののけ姫とか出てきそうよね。もののけちだけ。いの。あ、いる。大発見。こういう足跡ばっかりです。おあ、水古い。何の声だった今。ありがとう。ありがとう。感じっすわ。感じ。丸さんいいよ。いいのかな。なんか、メス先打ったのに、オスの方をゲットできた。いただきます。お、鹿です。水の岩だったんだね、こっち。めちゃくちゃいっぱい。飼い主待ちって、ここにおんねん。すべにいるかな。あ、消えた消えないよ。じゃまる。変なことしてるじゃ、じゃまるが。席、あんのか、そっち。おうんっぽい。それっぽい動きしてるな。あ、朝なんだね、動物も活動するのは。動物ってなんか、時間とかわかるわけじゃないのに、ぽいよね。軽くなったりとかしたら、暖かくなってきたりしたら動くみたいな感じなんだろう。葉だらけで。うい。お、丸さんが何かを打っている音がする。何がいたんだ。イノシシの水場だ。
はゾーンだ。水飲みゾーンか。うん、ありがとう。ここね。取ってよかったよ。おばちゃん。はい。ちゃんと狙ってる通りになってるね、これ。ありがとうございます。ね、ぶってます。い。お。いるやん、いるやん。撃っていいぞ。やばい。めっちゃいる。行くぞ。ワン、ツー、スリー。楽しい。群れでいるからいっぱい撃てる。いや、さっきもあったんよ。一回うちめっちゃ襲われたんやけど。へへへへ。いた。取って、獲物取って、そう、焼肉自分でね、さっき食べた分のお肉をね、あれちゃちゃまるさん死んだとか言って。あれ、溺れたんでしょびっくりした。そう、さっき食べた鹿を、じゃあお肉をね、自給自足、またね、見つけようと思って、取ろうと思ってるんですよ。とりあえず一旦ここにいる2頭か。ちゃし、ちゃちゃまるし、これ。ちゃちゃまるし。どうぞ。他にもいるんじゃないかな。結構当ててたと思うんだけど。あ、いるわ。可愛い顔してた。休んでた。んあ、無視し。あ、だと、とみつきか。これはさすがに、名称では鹿いるだってどこわ。だっていいよ。ジャンプしてくれて。ありがとう。ちょっと待って。あ、なんかいる。蚊だらけだぜ。ありがとう。起きそう。おー、ちゃんと狙えてる位置。かわいい顔してる。牛っぽい顔してる。やばい、もうさっきの場所わかんなくなっちゃった。
お子さん最近何やってんの？でも、あれだよね。あれはいいって言ってたね。シャドバはもうええわ、みたいな感じじゃなかったもん。シャドバはもういいや、みたいな。おー、わー。売ってるね。そんな遠くには行ってないはず。だってめっちゃ致命的だったから。近くにいると思うんだ。え、買うと思うんだけど。そのでかいやつ、何ゴールドそれ。今見ていいけど、今。違うの追っちゃった、また。シルバーか。転がってたやつ、こいつ。もう今、シルバーのミュールジカだった。このでかいとテンション上がるよな。お、いいね。いい感じでしょう。歯だらけです。ほら見て、痕跡見たっけみんなしかないよ。ボスケペチ。あ、いたいたいた。ピューマン隠されてるうち。いたね。え、そう。シュー。マジでわからんかも、でも。おお、あ、いるいるいる。え、近い。え、待って、ちゃちゃまるさん、めちゃくちゃ近いかも、自分。あ、逃げた。え、わかんねえ。全然見えなかったよ。なんか警戒してる声するけど、姿が見えなくてわからない。だから犬の警戒しろ、襲ってくるぞみたいな感じにならなかった、警戒モードに。マジか。あ、シャツあった。あ、ここうんちだわ。うんちここ。これだな。これしか痕跡。かなり当たる。横通り過ぎたのかも。気づかなかった。ポンコツすぎるだろ。
こう、地名あ、ほんとだ。待って。セルバプーマって名前だ、ここ。セルバプーマって言ってますやん。うんちからなんかもう足跡の見つけ、なくなっちゃったけど、どこ行っちゃった。バナナ。あ、これだ。いたいた、これだ。ヒューマ、ヒューマか。ヒューマ捕まえて終わりたいな。うんちしててほしいな。うんちやないと、今新しい足跡を追ってるのかどうかわかんないから。さっきめっちゃ近かったんだ。30メートル、40メートルだったのに、でも姿見えなかったんだよね。北村だったからさ。あ、またぐるぐる言ってる。でもさ、いた。いるぞ。近い。あ、いたいた。なんか走ってるかも。あいつだ。ユーマって猫か？あ、でもここもまだユーマっぽい雰囲気ありきり。合ってないか。今ここうんち。合ってなかったかな。だけど。フグと精度が。あ、今。はいぞー。なんか鹿いた。鹿はいたけど、ピューマはいない。ピューマ近いとぐるぐる言うんだね。てか、ぐるぐる言ってるのがピューマなのかな。なんかイノシシがいる。いや、かなり新しいなってる。
やばい、痕跡が見えにくくなっちゃった。めちゃくちゃ走って逃げてる可能性があります。痕跡がわからなくなっちゃった。いた。近い。50から70。ユーマ捕まえるのむずね。やばい、めっちゃ無言なるよ。鳴き声やんじゃったね。楽音が鳴った。一瞬ちゃちゃまるさんが見っけてくれる時がマジチャンスだったな、マジ。逃げたら早いんだよね、すっごいもう。逃げたってことかな。鹿だな。うんちこれある。かなり新しい。うんちからどっち行ったかだね。ちか。むずっ。むずない？え、やし。また痕跡がなくなっちゃう。いや、見逃してしまった。こんな感じ。ち行ったんだ。ね、いなくなっちゃったね。だし。
こっち側じゃなさそう。豚ちゃんだな。もしし、あと。いた !90 から120メートル先、威嚇です。じゃあ、丸さんこっち。でもうち臭いこれ、うち今。どうしてもピューマのいる方向に臭くなっちゃう。まずい。お風呂入って高い。お風呂入ってる。お風呂入ってるからないんだと思うよ。逆にシャンプーのニュースみたいな。いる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 。いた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 。絶対当てた。絶対当てた。名前さん来た。こっちこっち。俺は来ただろ。もろたでくど。ヒートゾーンだ。ほら。ああ、火でも当たってはいるけど、火致命的だって言ってた。臓器へのヒットあるって。見ようぜ。お尻当たってると思うんだよ。お尻当ててると思います。こっち。あ、いた。ちゃまりさん、こっちだよ。やったー。ありがとう、ナイスユッシーさん、センクス。群れでいるわけじゃないんだね、ピューマって。ブロンズ。メス、女の子だったんだ。目綺麗、なんかすごい。何おー。ライトブラウン。待って。すげえ。やっぱ、尻尾とお尻に当たってるわ。結構体でかいわ。ちょっと見てみてほしい。2発当ててるわ。どうぞ。見てください。ちゃちゃまるさん、ぜひ。あいつはわしが仕留めた。ゲットした。ちゃちゃまるさん。ヒューマンを見ているちゃちゃまるさんを見る私。そしてその犬たちを見る私。すごい不思議な顔してるよ。ちゃちゃまるさんの子で不思議な顔して見てる。早く取れって言ってる。またお尻って書いて。だってお尻向けてたんだもん。頑張った。執念の対決でしたね。お尻ハンター。お尻ハンターじゃねえし。ハンターだし、ただのまたぎだし。取っていい？難易度ビリーイージー。追跡距離300メートルも追跡しとるわ。キャッシュ。結構キャッシュ高い。何百円ぐらいするわ。ありがとうございます。うわ、一生懸命頑張ってピューマも取れたね。あー、やったー。ピューマってプーマなの？ねえねえねえ、ピューマってプーマなの？頭悪いこと言ってるこれ。何それチャック開いてんの？チャック開いてるっつって。おじいちゃんみたい。何チャック開いてんのさって。
開いてるでしょ。何着開いてんのさ、それ。おじいちゃんやん。スプーン、あ、そうなんだ。回復、あ、回復薬なんだ。で、回復なんだ。プーマはピューマだったんだ。マーク。プーマもアディダスも好きなんだよな。運動してたからね、スポーツ用品。うわ、満足した。ジャマルさん、ピューマ捕まえたい。またここ味わおう。新しいここのマップ。まだ一箇所しかさ、そもそもお家行けてないじゃん。いいのね。だからお家探しに行こうね、今度。明日は、バロしますので、だったら、お願いします。私の声が治ることを皆さんお祈りください。なぜ悪化したのか私にはわからない。普通の声で大きさで喋ればいいんだね。家では確かにそんな大きい声出してなかったの。I see. I see in the nose. Rock. あれかあはん。そうなの？下の方ではジャガーみたいに黒い個体もいるんじゃないかな。わーお、ジャガーちょっとテンション上がるね。あれなんか黒い動物ってかっこいいもんね。あと、めっちゃお腹すいた。やばい、いつも私この時間帯確かにお腹を空かせているんですけど、今日は焼肉シミュレーターやったからいつもの倍以上お腹空いているわ。お腹すいた。ということで今日はですね、芋焼酎さんが送ってくださいました。鹿焼くか。鹿も焼いても美味しいんじゃん。そう、焼肉シミュレーターをさせていただきまして、で、終わりましたら、今日はハンターハンターをさせていただきました。ありがとう、ちゃちゃまるさん一緒にやっていただいて、どうもありがとうございます。明日はバロランチュやります。参加型にいたしますので、よかったらお願いいたします。よし。ハンターハンター、そう、ハンターハンター、どっちもハンターハンターなるから弱火でじっくりね。焼肉定食。弱火でじっくり。お腹すいたわ。ということで、どうもありがとうございました。うん、こちらこそ短くなっちゃってごめんね、ちゃちゃまるさん。ありがとう、バロラント終わったあかりに。ありがとうございます。Thank you for the stream miracle. おやすみ。うん、ありがとう、こちらこそ。で、なだ、ゆすいさん、Thank you, gracias. でもありがとうございます。というわけでみんなまた明日ね。その前にお名前呼ばせていただきます。今、03、ちゃちゃまるさん、ハイドさん、アイフェイスさん、くぶじゃさん、まいちゃさん、みのるさん、パドルさん、おじ、かさごさん、あ、待って、かさごさん、ゆっしーさん、ゆうさん、ありがとう。かさごさんいないかな。かさごさん、お誕生日だったの、昨日。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデーディアかさごさん。わわわわわわん。ハッピーバースデートゥーユー。素敵な一年にしてください。パチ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 。あ、びっくらぽん。ありがとうございます。書いとこう。あ、月の8月。あ、みのりさんもありがとね、いつも。みのりさん。心の友よ、もう一度ともく。というわけで皆さんまた明日お会いいたしましょう。ありがとう。ち
ちゃちゃまるさん、ありがとう。では皆さんまた明日。See you again. See you tomorrow. Goodbye, goodnight. Thank you. Bye bye. ありがとうございます。そうだ、くぶじゃさん、昨日最後にありがとうね。2ビッツだったっけな。ありがとうございました。ごめんね、終わっちゃったから。ありがとう、くぶじゃさん。また明日。というわけでみんなおやすみなさい。したっけね。じゃんね、また明日。喉は大事にしたいと思います。すいません、本当に。すぐに声が打ち終わっちゃって。ごめん。ありがとう。おやすみ。